もちろんです。2023年10月の処女座の星座占いをお伝えします。ただし、これは一般的な情報であり、すべての個人に当てはまるわけではありませんので、あくまで参考程度にしてください。愛情と関係、2023年10月、処女座の方は恋愛や関係面でポジティブな流れが期待されます。パートナーや大切な人との関係がさらに深まり、評価されるでしょう。あなたの奉仕的な性格が際立ち、大切な人々との結びつきを強化する機会です。既存の関係をさらに強固にし、コミュニケーションを大切にしましょう。独身の場合、新しい出会いがあり、興味深い人との交流が期待されます。ただし、焦らず、ゆっくりと関係を築いていくことをお勧めします。キャリアと財務、職業と財務の面では、10月は処女座の方にとって積極的な展望があります。新しいプロジェクトや仕事の機会を追求し、成長のチャンスを探してみてください。財政的にも安定した状況が続くでしょう。貯蓄や投資計画の見直しを検討するのも良い時期かもしれません。健康とウェルビーイング、健康とウェルビーイングを維持することは常に重要です。10月にはストレス管理とバランスの取れた生活が必要です。定期的な運動、健康的な食事、十分な休息を確保し、体と心を両方とも大切にしましょう。2023年10月は処女座にとってポジティブな展望が広がる月のようですが、個人の状況や経験には個人差があることを覚えておいてください。星座占いは娯楽や一般的なガイダンスとして考え、具体的な人生決定に基づいて行動する際には個別のアドバイスを受けることが大切です。人生がある限り、希望は常にあります。サブスクリプションといいね、どうぞよろしくお願いします。